ニーハオ、オハオ、ダジャハオ、キムドンです。本日はですね、重慶のまたまたショッピングモールに来ております。で、ここはですね、なんと普通のショッピングモールじゃないです。こちら、グアンファンゴウウゴンユエというところでして、ここはですね、重慶で一番の最新そして高級ショッピングモールとなってるみたいです。で、僕も実際初めて来るんですけど、さっきですね、地下鉄、5号線チョンゴアンっていう駅から上がってきたらですね、もう駅直結なんですよね。で、もういきなりもうかなり高級感があってですね、そのままザーって上がっていったらもうこのショッピングモールに直結しているという感じで、もう周りもね、高層ビルいっぱい建ってます。そしてこの奥、こちらはですね、高級住宅街です。早速ね、中入っていきましょうか。はい、それでは行きましょう。あれは何ですか？あれは何やろな。ここは3ヶ月前にオープンしたんですよね。3ヶ月前、3月オープン。4月オープンして、じゃあまだ1ヶ月ちょっとしか経ってないや。はい、しよう。あ、で、ここから下に行けるわ。ここからこう階段があって下に行けるね。今までですね、キムソン重慶でいろんなショッピングモール、廃墟とともに撮ってますが、正直ね、ここはちょっと飛び抜けていいっすね。飛び抜けていい雰囲気のショッピングモールです。ここのショッピングモールは、入ったら分かるんですけど、すごいね、緑が多いんですよ。この、デベロッパー開発業者はですね、香港の会社でして、で、調べてみると、アジアで、最も古いデベロッパーの一つらしいです。ここのデベロッパーが作ってるのは、こう自然と、融合したこうショッピングモールとか、その都市開発とかしてるんで、こう至る所にね、あの緑があって、で、この中もね、ちょうどね、このガラス張りになっているところはもう全部緑で、なんか植物公園みたいになってるんですよ。これもちょっと後で撮っていきましょう。ここは重慶のちょっとおしゃれな人たちやお金持ちが集まるところですね。確実にザ・リング・グアンファンなってますけど、これね、入ったらもうすごいでしょ。ザ・緑で、こんなやってなんか空中庭園みたいなんになっててですね、なかなかすごいショッピングモールです。このエレベーターの下も液晶パネルついてる、すごいな。さあ、そしてね、綺麗な滝が流れてるんですよ。滝がこの辺ってね、綺麗にこう滝みたいなんになってて、めちゃくちゃおしゃれです。で、こちらの空中庭園は、2時から入れます。めちゃくちゃ巨大なスフィンクスがある。これ子供が遊ぶところかな。すごいね。本当1ヶ月ちょっと前にオープンしたショッピングモールなんで、正直めちゃくちゃいいっすね。ちょっと今まで見てきたショッピングモールの中でもやっぱこう群を抜いているというか、今これここね、列をなして並んでるのはですね、空中庭園に入るのにこう入場制限みたいなのがかかってるんですよね。なのでここでみんなこのように並んでます。一個一個島が浮いてるような感じに見えるな。なかなか独創的ですよ、このショッピングモール。これで、イエー、さあ入ってきました。これはすごいね。ショッピングモールの中にこれがあるのは初めて見るわ。本物やね。本物や、全部。さすがに本物か。ここはあれですね、もう写真スポットですね。
写真を撮るため用のスポットみたいな。もうみんなもう写真撮りまくってはるもんね。このエリアがこのショッピングモールの、まあ、一番のこうなんかメインスポットみたいな感じですかね。まあ有名なとこですよね。もうここはあのおじいさんおばあさんの団体客みたいな感じ。まあ地元の方やと思うけどね、遊びに来やったんやろね。さあ下行きましょう。さあ入ってきました。もうなんかテーマパークみたいな感じですね。もうなんかテーマパークみたいに並んで、でようやく入れたみたいな。まあこれは結構見応えあるかも。この滝みたいな、これはねいいっすよね。めちゃくちゃ子供いっぱいいる。めっちゃ可愛い。いいよねこういう水があるの。ここに来るだけでちょっとやっぱ涼しいもんな、うん、さあ先ほどの植物公園みたいなとこからちょっと来たら、ここはフードコートみたいな感じですね。焼肉丼ありますよ。さあ、このショッピングモールでかなり人気のスポットがありまして、それがねこの本屋さんなんですけれども、こちらですね、こちらがなんかすごい流行ってる場所なんですけれども、このスポットがねすごい有名なんですよ。すごいでっかい図書館をイメージして作られたようなところ でこれがですね、ここがこう一部分が何ですか、液晶になってて、それがなんかこう自動で動いていくっていう、まあ、面白いデザインですよね、こういうところは。これは本物の本、これは本物じゃないよ。本物じゃない、偽物、うんうん、もう飾り。あ、こうコーヒー屋さんと、本屋さんが一緒になってるところです。まあなんかツタヤみたいな感じですかね。ツタヤ書店でこうコーヒーが飲めて本も読めるみたいな、そういうところですね。入る？まあ、日本はですね本屋さんたくさんありますけど、中国は日本みたいにもうなんか至る所に本屋さんがあるっていうよりかは、本屋さん本当少ないよね中国ね。コーヒー買った人はここに入ってあのコーヒーを飲みながら本を読めると。日本の本コーナーっていうのは絶対あります。夏目漱石の我が輩は猫である、これもあります。あ、村上春樹、羅生門、芥川龍之介、ね、こんなやってたくさん日本の本もですね翻訳されてて、中国の書店で販売されてます。漫画あるはず。プージン、それですよ。じゃあ資生堂プロフェッショナル、这个紫仙堂的是吗？剪头发的，啊，美容室ですね。あ、すげえ。おしゃれこの美容室。うん。おしゃれですねこの美容室なかなか。こっちは空中庭園みたいになってる。ちょっと出てみる？ここ見えるわ。ここからこんな感じ。これすごいね。こうやって見ると上から見るとなかなかすごいよね。そうです、うん、こんな感じか、まあ、でかいね。もうこれ高層ビルもダーって建てて、これここはですね4月末にオープンしたところなんで、多分このビルもまだ
あの入居してない感じですね、見た感じ。なんか全部スケルトンな状態ですね。さあ、まあこれからね、ここがかなりこの辺り、まあユーベイっていうんですけど、この辺りを、この辺がかなりこう中心地になってきそうな予感がしますね、今後の重慶は。さあどんどん見ていきましょう。これ多分ね、カーディンチューって言ったら、あのゴーカートなんですよ。ゴーカートがショッピングモールのこの室内にあるっていうのもなかなかまた面白いと思うんですけど、あ、子供が遊んでますね、ゴーカートで。すーげー、これ見て、すごいかわいい。4番頑張れ、4番スハ、結構うまい。3番うまいよ、運転。あ、3番事故った。3番うまかったな、ドリフトしてたもん、ほら。うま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 い、コーナリングうまいよ、よーほ。ここもなんかすごいでかいフリーゾーン、しかもバスケットゴールがあって、まあ、なんか子供の遊び場みたいな感じですよね、これ見た感じ。ここにもジムあるよ。最新のショッピングモールは全部ジムがついてる感じですよね。新しいのえ、中州ネガグンネガイヤンダバ、哎，你好，这里是跟那个金沙天街的一样店吗？是的，一样店是吧？哦，一样店啊。我们上周采访那里，哎，感觉那个机器不太一样啊，感觉。你们用都 Techno Gym 吗？对，都是 Techno Gym。对吗？谢谢。あの迷う、見るら、めっちゃでかい、トイレマジでめっちゃでかいです。びっくりした、めっちゃ綺麗。ちょっとだけ見せましょうか、ちょっとだけ。マジで見る。じゃーん、こんな感じ。かっこいいっすよね、このトイレは。このエレベーターすごいですよ。タッチパネルなん、タッチみたいな、こう見ました。今僕触れてないんですよ、これ。触れてなくてもこうパッとこう完全にあれですよね、コロナの対策もできますよね、これだったらね。じゃあちょっと外に出てですね、ちょっとコーヒーでも飲もうかと思いまして、コーヒー屋さんに来ました。ここなんかおしゃれやしね、なんか雰囲気いいよね。ここちょっと見てみようか。あ、ここ静かやね、なんかめっちゃスタイリッシュやな、もうこんだけしかない。あ、シュシュ OK。 はい、ちょっとショッピングモールブラブラっとしまして、一呼吸おぎにコーヒーショップ来ました。どうですか、ここのショッピングモールは。なかなかこういうところって、まあ新鮮だね。まあ、重慶ではまあなかなかないですし、はい、なかなかないです。日本でもなかなか少ないんじゃないでしょうか、はい、どうですかこういうところは。新鮮です。新鮮、そう。この室内の、植物公園ね、植物公園、あ、植物公園、うん、そう、うん、初めて見た、うん、あ、でもちょっと狭いですね。ちょっと狭いな、確かに。はい、ただいまショッピングモール見終わりました。で、今この出口から出てきたらここが正面なんですよね。正門です。ここがこう正面玄関みたいな感じで、はい、周りはですね、そうですね、高層マンションばっかりです。こうね、ガーッと、これも、もうここはかなり高級団地です。そしてこれが正門という感じですね、いかがだったでしょうか、このショッピングモール。まあ、なかなかねいい感じやね、まあ、このショッピングモールは。今まで、緑は多いですね。そうやね、緑多いね。
木とか、うんうん、まあ、花とか、そう、まあ、本当、重慶来る機会があれば、もしくは重慶にすでに滞在の方はぜひ遊びに来てみてください。それでは今日はこの辺で、よければいいね、コメント、チャンネル登録よろしくお願いします。またインスタグラム、ツイッターもやっておりますので、そちらの方もフォローよろしくお願いします。それでは、はい、再见再见。